一条大橋は、札幌市の豊平川に架かる橋。南一条大橋と文献に書かれていたり、呼ばれていることがある。札幌市の主要幹線道路である、北海道道3号札幌夕張線の橋となっている。1920年、すすきのにあった遊郭が上白石に移転したが、札幌市街から遊郭へ向かうには上流にかかる、豊平橋か下流にかかる吾妻橋まで迂回する必要があった。そこで、1923年に関係住民が木橋を架設した。当時の橋の名前は一条橋や南一条橋とも呼ばれていた。1926年に札幌市へ橋を寄付した。1936年には洪水により橋の一部が流出。1938年に札幌市が鋼鉄製の永久橋に架け替え、名称を一条大橋とした。北海道初の鉄筋コンクリートによる橋の工事は岩田組が請け負った。総工費135,219円。長さ178メートル、幅9メートルのゲルバー桁橋であった。その後、交通量増加に対応するために橋の架け替え工事を始めた。まず、上流側に橋を架設して、幅 12.5 メートルの対面通行で暫定供用した。その後既存の橋を取り壊し、下流側に同じく幅 12.5 メートルの橋を架設して1969年に完成した。中央区側の豊平川緑地には、ゲートボール場、少年野球場、テニスコートがある。ありがとうございます。